こんにちは。カザフの詩人、思想家、哲学者、アバイ・クナンバエウルの生誕180周年を記念して国際的なチャレンジ、アバイの波、ザ・アバイウェーブが始まりました。このチャレンジの発案者は、人文学博士であり、ポーランド・カザフ文化イニシアチブ、オサガの創設者であるマクシム・ポノマレンコ氏です。私、森田明義はこれからアバイの著作の中から世界は夢で溢れているを日本語で朗読します。世界は夢で溢れている。人がいろいろ考えるなら、歌う歌はその心の影である。リズムを耳が楽しむような。美しく流れ、響き渡り、心を揺るがし、頭を刺激する。この世の楽しみはすべてこれだ。鈍いものにこの贈り物は手に入らぬ。眠っている心を歌が揺り起こす。メロディーに美しく包まれた歌詞が揺り起こす。ある歌は願望を、ある歌は悲しみや痛みを消して、幼い子供をあやすかのように。これらを分かって歌う者は少ない。また、歌から感銘を受ける聞き手も少ない。悲しみに包まれた甘いメロディーに突き動かされる温かい心はどこにあるのだろう。歌は大抵けたたましく始まる。聞きなさいよと先へ誘う。美しく歌われて響き渡る。そこに自分の思いを込めよ。歌には気の利いたものもあれば、バカバカしいものもあるし、聞き手の耳に触るものもある。賢者の言葉のように深みのあるメロディーを聞けば実に心地よい。私は知識持つ者に雄弁に語るのを惜しまない。6つの詩を通して歌について述べた。無知なる者が何をすべきかわからず困惑するように、立派な者が気持ちを改めるようにと言うたびに考えてきた。心に火を持つ思慮深い者は、私のこの言葉から理解するだろう。人生は前半が熱く、後半は寒い。前半は喜び、後半は悲しみにそれぞれ近い。心の目を持ち、良い歌を聴いたなら、人生に水のように透明な光が差してくる。悪しき者にとっても、恋人もまた歌に聞こえる。良い歌を知っているなら、歌うことを怠るまい。良い歌を聴くならば、心に染み入り、落ち込んだ気分を高揚させてくれる。最後まで聞いてくださり、ありがとうございました。